違うと3分半は切らなくていいから。わかりました。はい。調子遅くてもいいですか。はい、大丈夫です。じゃあ早い組いきます。よーい、スタート。ここペースト組です。はい、ここです。1000メートルインターバル組。じゃあ予定通りで行きますんで、できる？はい。じゃあ3分半ところで。で、アレックスと青木と、あ、このテストやったんで、スピードやるんで。小林、1200プラス800を2セットと、4000のペーストで行きますんで。で、梶原君は2セット目から入る感じで、後半の2セットという形で行きます。で、工藤は怪が怖いんで、1万から1万2000で様子見でやってください。お願いします。残りのメンバーは1万6000のペースの走で行きたいと思いますので、じっくり我慢の練習でお願いいたします。よろしくお願いします。で、女子は 1000m5 分3分30秒ペース、間は60秒目安で柴田君が引っ張ってくれますので、リカバリがうまくゆっくりでいいからね、はい、歩かないでジョックでつなげれば、はい、よろしくお願いします。はい、いいペースだ。はい、はい、わかりました。はい、わかりました。よろしくお願いします。じゃあ頑張りましょう。お願いします。はい、ペースト組です。はい、柴田選手、今日から練習って呼んで、まずは女子のペースメーカーをやってもらうことにしました。ちょうど1週間ぐらいですかね。よかったです、早く治って。入りは8。足疲労大丈夫？ああ、大丈夫です。大丈夫。あの20キロは全然ダメージないの？そうですね、そこまでなかったっす。すごいな、全部引っ張ったのに。はい。はい、ジョックゆっくりでいいよ。水木もやんの？あ、変えてた。すいません。あれ、なんかさっき水木ここにいたのにと思って。はい、長いからじっくりね。午前組もいい練習できてるから、午後も同じいい感じでできるからさね。いや、普通の練習よりちょっとスピードがやりたいっていう話があったんで、5000やるのになんかスピードが不足してるとか言うのスピード練習鳴らそうかと思って、ちょっと急遽、本当は20キロの予定だったんだけど、はい、出す。はい、強度高めの3セット目はちょっとマックスどのぐらいいけるのかと思うけど、2セット目でだいぶ疲れるだろうけどね。ゆりこです。今日は60分ジョックプラス1200。はい、頑張ろう。はい、いいリカバリーだ。ナイスリカバリー。まとまってくよ。
あ、15日、16日かな、月曜日使えて、うん、相手も練習相手、相手もいるじゃん。でもアレックススピードはあるよね。ウィリーより全然。いや、ウィリーもあるけど、アレックスが最後のラストスパートがあるよね。最近それがちょっとなくなってきてるから、つけなきゃなって感じな。でも戦略3分40切れると思うんだよね。一、はい、人でやって3分43ぐらい出してたから。まあいいペースだ。セット間5分あるからね。でも、64以内って設定だから、別に64じゃなくていいから。はい、ラストワンタイム。はい、いいペースだ。はい、伊藤花は1000プラス600を2セットです。できそう。はい、リカバリー5分ね。ナイスペース。なんか杉本が給水って言ってた。ごめん。はい、1000メートル組いいよ。はい、しっかりまとまれてるよ。はい、1200組1分経過。すごい、3分45ぐらいいったね。
と。小林、2セット目800食べてもいいから1200しっかり追い込んでいっていいからね。64っていう設定は64以内でいいからね。別に64守る必要ないから。はい、粘るよ。はい、いいリカバリーでできてるからね。アリコペース落ちてないぞ。最後上げてみよう。梶原選手、午前中20キロ64分で全部引っ張った後に今日これから2セットをやります。はい、ここからきつくなってくるよ。ここで粘るんだよ。はい、4本目で、5本目のことは考えないでいくんだぞ。すごいいいペースだ。はい、マイルグループ挑戦だ、挑戦。いいぞ。2本とも50切れたね。最後上がったじゃん。だいぶいいじゃん。ナイス。俺がいるから緊張しちゃったよ。垂れるんじゃないかと思って。おー、いいペースだ。はい、いい感じだぞ。4本目が大切だよ。玉木、腰しっかり入れて。はい、ラストワンタイム。
さあ、小林に負けるな。2分36。はい、2分38。アレックス、ナイスタイム。はい、はい、いいよ。最大泳力ジョックで、ジョックで。はい、リズムよくね。こんにちは。どう？だいぶ良かってきてるから、うん、OK です。流しはやってみたの？まだやってないです。はい。まだやんなくていいよ。はい、これで金子も復帰したんで、陣之助が復帰したらもう完璧です。はい、ラストね。はい、玉気持ちで負けるなよ。はい、トップ。はい、ナイスリカバリはい、いい練習だ。玉木、自分の力で続かないと。ここで打ち払えたらもったいないよ。はい、2本目800ね。よー、はい、玉木。
まあ、ナイスペース。玉木ラストラスト出せ、出るから追いつけ追いつけ。さあ青木いいよ、はい小林投げるな、いけ。はい、ナイスペース。はい、リカバリー5分ね。お疲れ。自分たちのタイミングでペース入っちゃっていいから、かなり喜んだ前回は。次の水曜日の練習またちょっと相談して決めましょう、はい、みんな1500で3本だけどそれやる必要ないと思うんで、はい、うん、長めの方がいいですか。もっと短くするか、はい、軽く長めの会長層程度で調整するか、はい、それは判断任せる、はい、うん、また言ってください。余裕でいけた？はい、ギリギリ、うん、つけました。よかった、しっかりクリームダウンして。え？つけた？よかったです。島田、足大丈夫？ちゃんとケアしっかりして、もう怪我したらないからね。アレックス、3セットはマックスで OK？ ナイストレーニング。もうさすが青木あれだね、長距離ランナーだね、最後の方が動いてたね。一周目で60ギリぐらいになると全然つけない。体も回らないんで、動きがしっかりセットされちゃったんで、先週とかだったらいけたと思うんですけど、フォーム見直す機会にもあったんで、あ、10分の1。アレックス、ライバルラストウィーク30-30だ、はい、あ、いいリズムだよ、いいリズム。岡山もいいよね、走れてるよ。
なりいい刺激入ってる。はい、集中してね。ここは1200プラス800リカバリー400ジョッグを3セット、セット間は5分でやってます。柏原選手は午前中20キロ走やって、午後はスピード練習、柏原選手は後半の2セット、他の日本人選手青木と小林は、前半の2セット、そしてその後ペースを1万6000のペースの中の4000のペースに入ります。多分4000のペースを相当きつく感じると思うけど、頑張って、そこはもう試練です。ナイスペース。2分4はい、63 63 はい、1000m 2:32はい、36はい、冷静にね。はい、ここは城西大卒の埼玉栄から城西大卒の選手も参加してます。今日は一般ランナーも参加してます。はい、ナイスペース。アレックスジョックね、ジョック。あと800。青木選手はここ4000のペースで参加します。かなり熱産値が上がった中なので辛いと思います。あ、いいペースだ。タマ800のラスト200勝負してくれば。いや違う、アレックスたちの
ラスト100だな、じゃあラスト100勝負してこい、あそこの最後。今舐めてる、あ、今間ジョッグつないで、ここ来たら800スタートするんで、2周目ラスト100、あそこのポールから。お前今のラストスパートがあるよ、最後追いつけたべ、避けたけど俺が取ってるよお前。なんで急にガクッとあんな落ちるんだよ本当に。気持ちの問題ですわ。しかもラストスパートやったらある程度追いついた、あれができるんだったらもっとつけるとこまでついた方がいいね。はい、はい、足は大丈夫なの？足はちょっと今日の朝足首があれだったんですけど、多分すぐ治るやつ。はい、あ、いいよ、ペース完全にはまってるからね。はい、ラスト800。はい、トップ。アレックス速い。5、6、7、57。はい、風が悪くないよ。61。アレックスすげえな。なんだあら。1レーン行って。1レーン。玉木アレックスに勝ってこいよ。はい、梶原もいいよ。いや、なんで玉木行かねえんだよ。ナイスファイト。おー、ナイス。はい、こっから。ナイス。はい、お疲れ。はい、カジュアルナイスね。アレックスナイス。32、33、34、35、36、37、38、39、40。ピストオフ今何メートル？ストップ。残り11周？11キロなんで。ああ、あと5キロ。もうそのぐらい走ってるよね。よし。タカピー。タカピー。高橋さん。
最後の1本アレックス早すぎた俺もあれビビったわ。27位。いって相当追い込めた。はい、かなり。明日しっかり外休んでね、はい、やってもゆっくりジョックで、はい、まあ、設定通りは行きました。うん、余裕で行ってたよ。はい、アレックスが最後あんなに行くと思わなかった、はい、ちょっと予想外だったよね、はい、よっぽど余裕だったっすか。うん、いやでも、まあ、スピード練習やれば多分これから先また5000が楽しみだ。1500相当いける気がするよね、あれかね。そうですね、1分50とか1分56、7ぐらいだったね。ここで12000。ここ戻ってきたら、ここで12000だよね。はい、やっと来た。はい、はい、すいません、すいません、はい、撮る練習をしないと。この間、まあ、ぼやけてるってクレームが来て本当にごめんなさい、本当にごめんなさい。すごい棒読み。なんか雨の日ぼやけません？私の撮り方が悪いんですか？ぼやけた時は一回遠くに来て、はい、引いて、もう一回こうゆっくり取り直すというふうに前に行くと。それを教わってなかったです。自分で学ぶんだよ。はい、雲ないですね。あ、お疲れさん。こうして岡本さんに差をつけなきゃね。朝走っちゃったんだよ。何やってた？さっきチャリコ超超えたから。20キロ、しかも最後猛ダッシュした。あれ本当にきつかった。マジ追いつけなかった。ね、はい、いいリズムだからね、このままいくよ。
取れてないでしょ。
ゴールした瞬間こうやって頑張ってこっからこっからさっそ
バカにしてますね。この
そういうなんか、試合の時に、アバシットが結構やっぱ移動が大変だった。アバシットが